んじゃねえよ。レッツゴー、来た。おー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 、いい雰囲気、かっこいいよ。ちゃんとしてるね。ここはレディーファーストで見て、うちのレディーカスカスです。横なしならフェアですよ。フェア、それフェアって言うんだ。くっさ、初めて聞いたわ。うちより後ろにいんじゃん。あー、ずるい。あなたがそう言って後ろに来てんじゃないですか。かけろ。で、ちょっとやめ。こういうところでこう騒ぐやつおらんで。それよりターボババア出てきたらどうすんだっけ。ぶん殴るんだっけ。違いますよ。超能士の外へ誘い出して自爆霊と引き離すんです。そうなれば弱体化して自分たちでも倒せるはずって。何も聞いてねえ。そうでした。でもさ、うちらあのでかい宇宙人倒してるし、意外にそのまま倒せそうじゃねえ。やめろやめろ。だってババアだよ。あのでかさ経験したらババアなんて。まあ気持ちはわかるけど、でかい。でかっ。でかっ。どうしましょう、あやせさん。おーつけ、さっき言ってたじゃん。逃げるよ。なんでこうなった。なに、おお、全門のババア、肛門のババア、おお、お、すげえじゃん。ギャー、やべえよ。目がくじ、キモいな。おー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 、かっこいい。できる気がしねえ。自分なんて全然役に立たねえぜ。まさかネガティブになるんだった。かっこいいのにね。応援してあげるから頑張れ、ファイト。プレッシャーで圧死するぜ。おや、嘘、なんと、あやせさん、どうしたんですか。どうした、見えない、呪いの力が消えてる。一文字は返したぜ。呪いは消した。驚いたぜ。まさか呪いの力を利用して反撃できるなんてよ。だがやらせねえぜ、泥棒豚野郎。わしの力は使わせねえ。泥棒豚野郎、初めて聞いたわ。やばいよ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 。やつは足に絶対的自信を持ってる。挑発すれば必ずそれに乗ってくる。足で負けるのが怖えのかよ。こんな力技かっこ悪いわ。仮にもターボババって名前でしょ。それが足の速さで勝負しないなんてありえなくない。ターボやるね。ターボらしく足の速さで勝負してみろよ。おい、ナイスタンカー。おお、誰に向かって吹かしてんだこら。乗った。足が足で負けるわけねえだろうが。乗った。いいぜ、その勝負乗ってやる。おめえらなんかいつでも食えるしよ。ルールはどうする。ゴールはどこだ。ゴールはなし。やるのは鬼ごっこ。うちらを捕まえたらあんたの勝ち。簡単でしょ。10分数えて、その間にうちらは逃げるから。ないと無理だよね。これルールだから絶対守って、うん、破ったらターボババアの伝説はクソだってことになるけど。いいぜ、ルールを守らねえやつは嫌いだ。おお、意外。意外、早い早い。すごい、絶対死んだと思いましたよ。早く、それな、天才。でも、もうちょいぶっかけとけよかった。10分で死骸は切れたもん。10分短いよ。ちょっと待って、あいつ数えたらおかしい。おかしい、おかしい、おかしいって。おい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 、やせた。おー、やばいね。あ、やばい、どころか。あいつの10分は経ったぜ。終わったよ。おめえの10分数えねえとな。そういう感じ ?40。あ !1 本。こんなの古いぞ。あやせさんを解放しろ。お、やめろ、そんな数え方おかしいだろ。ルール守るって言ったからだよ。出てきたと思ったら。おお、どうしたのか。5分。数えるのやめろ。10分。はい、捕まえた。オカル、どんくさいし、次もうちが助けちゃうわ。頑張れ頑張れ。おっぱい吸わせろー。なんか次わからんわからん。今の流れからそうならねえ。わしのパイを勝手にしてんじゃねえぞ。離せ、クソガキ。こうやって勘弁ちゃう。あやせさんを解放するまで絶対離さないで。泣いてる。力が入らねえ。この装束のせいか、クソガキ。おお、おー、やる。取り付いてやる。おお、入った。しかもなんかケツっぽいところから入った、展開がやばいわ。クソだろ。おおおおおおお、まさか術師どもと繋がってやしねえだろうな。おお、女を食ってしまいにしようが。バーちゃん、なんだこの握りつぶされる感覚は。すげえじゃん。見えなくてもよくわかる。なんと、本体が入ってくれちゃってるからよ、はっきりと感触でな。おお、ここで生きてくる。すげえ。
やばいやばい、おもろいおもろいおもろい、めちゃくちゃおもろいわ。おー、助かりました。こっちすごっ。このガキから出し上がれ。捕まえたぜクソだら。どんどん食べてやろうか。なに次なに、うわカニ。ちばくれ、こいつらをぶっ殺せ。ちばくれカニやないかい。ここで OP 来んの、おっそおっそ、怒涛の展開すぎて、なにこれ、なにこれ、すごい、めちゃくちゃ怒涛の展開すぎて、やべえわ、ちょっち飛ばしすぎた、ここら辺かな、ここら辺だな、もう一秒ぐらい飛ばすと、はい、見事にずれてる、タコめ、今のはカニだな、おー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 、カニやな、なんで地獄霊がカニなんですか、それ、あ、顔が出てる、死んだ人がタツノトーンを渡るために様がりの姿になるんだって、そうなの、なんでカニ、あ、クマ、どこ見てんだ、バカセリ、ああ、意外と使えねえカニだ、だろうな、うわぁ、顔おい、やる、超マジじゃん、わしの力を勝手に使うんじゃねえ、早く直接握った方が簡単だ、おぉ、やばいぜ、おい、やつ、下の名前で呼ぶな、ももちゃんが重くてカーブ曲がりきれねえ、あ、嘘でしょ、あ、やばくね、これ、おぉ、うぉ、いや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 、やばいって、嘘、もう無理、早い、ちょっと一瞬ルフィのゴムゴムの UFO を連想したんだけど一瞬だった、あーお、大丈夫、急に普通の街に戻った、ごめん、マジ助かった、でも本気1回使っちまったぜ、全力出せるの2回だっけ、でも1回切れたじゃない、おーおーわーおー、めっちゃ街に影響してんじゃん、しばくれ、そう、さっきがついてたよ、めっちゃおんぶしてんじゃん、え、こいつらヤバくね、人いたら、みんなさ、ってことはうちらがただ全力で騎馬戦してるみたいに見えてるってことじゃん、でも街に影響出てたよ、人死ぬぞ、体力がヤバくなってきた、どうやって、もう一回本気は、本気使ってもダメだ、距離的に小脳死は超えられねえ、追いつかれて食われるぜ、なんでなんで、カニなんかに食われてたまるかい、どうせカニなら食いたいわ、それ食い物やね、おう、おう、健康ランド、いらっしゃいませ、何名様ですか、ぶち込むの、2人でー、ふぅー、うわー最悪だ、おーおー、やばくない、いや損害、水辺はカニの得意な場所ですよ、だが熱い、水は水でも、おー、ここは温泉だ、さらに、おーい、お、効いてる、霊なのに効いてる、カニは水だと身がプリッと締まるじゃん、締まるってことは筋繊維が硬くなって動きが鈍くなるんじゃね、あ、あ、そうなるの、その理論聞くんだ、なんか色が変わった、色が変わった、美味しく、ボイル、怖っ、そんな目で見てたんですか、脱出しましょう、まあワンチャンうまいかもな、顔がキモいけど、行けば小脳死から出られるぜ、さっきより人少なくない、確かに、お、なにこれ、何あれ、どういう状況、なにこれ、なんで、やばいやばいやばい、なんなのあいつら、そう簡単に逃がすかよ、小脳死の境にはでけえ墓地があるんだ、そこに眠ってる霊たちにちょいと力を借りたのさ、マジで、やばすぎやろ、霊が一人移ったの、墓地から、携帯からの、小脳死からは出さねえぜ、いやいや、ダンダンダン、おお、本気出して、顔すげえな、いいんですか、三つもある、ここで使っても隣の死には届きませんよ、使わなかったらここで死ぬ、おう、うちを信じて、やるね、覚悟の決め方がまたいいよね、決まり方が、終わりだ、おお、やって、かっこいいな、音楽よ、いや芸術点高いなこの作品、いやすごいわ、あー、ここでこの曲いいね、おおおお、やる、ナイス連携、すげえじゃん、いやいや多すぎね、すげえ、いやファーストからこれ規模感やばすぎやで、止まるな、おおおおおお、やべえ、おもろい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 、すごい、やば、めちゃくちゃだわ、作画本で気合入ってんな、やばいわ、うわー、こういうのも好き、戻ってんじゃん、おおおお、やべえじゃん、おお、やべえよ、どうすんの、マジで能力汎用性、あー汎用性やば、すげえ、やばいわ、うえ、1回で内臓出るかと思った、お金取って、運動した後やな、あと少しだから、
何？ターボババアが、やばい、離しちゃった。おお。うわお。こわ。ここでのこれはえぐいな。許せねえな。ズルばっかりしてよ。何言って。お前が言うか。知らねえってよ。お前が言うか。年上に対するリスペクトがねえ。確かにパイセンすごいっす。ここまで若者いじめれる老人見たことねえっす。マジリスペクトっす。日本語しゃべれやクソだら。英語使って老人騙そうって魂胆が見え見えだぜ。違うんだけど。やだ、やだ、英語なんて嫌いだね。そういううさんくせガキはよ。とんだ。と言いながらターボババアだからね。ターボ。サノバビッチだぜ。おい、ふざけ。なんで英語。超能士から出られるんだからよ。めちゃくちゃやないかこいつ。待ってやるぜ。20分か。お前数える気ねえだろ。なら1秒もらうわ。おお。うちの能力はあらゆるものを掴める。おお。おお。すげえ。やば。やるね。私100キロババって呼ばれてた。高得点の最高速度は120キロ。おうちらには追いつけない。おーせー、すごい。ただの泥めー、てめえなんかうちの足元にも及ばねえぜ。頭脳プレイだ。そして怖すぎやろこれ。乗ってきた。電車は常に最高速度を出せるわけじゃねえ。カーブでは減速するもんさ。おお、分かってねえよ。常に100キロで走れる。逃がしちゃ死ねえんだよ。こっちのセリフだ、マルケ。ばあちゃんの言った通りだ。煽れば必ず乗ってくる。乗ってきた。乗っちまったんだぜ。物理的にも負けのレールによ。うわお、マジかよ。ようこそ神声師。ハハハ。パイセンめっちゃ早かったっすよ。伊達に長生きしてねえなって感じで。誰もパイセンには勝てねえっすよ。でもこの勝負はうちの勝ちだ。かっこよ。いや、かっこよすぎるわ。わーお、人が。あの、墓地からの流れでってことこれ。何今の。全部合体した分のあれか。おー、現実に戻った感。あ、すごくいけてる。超現実。おー、すげー。うわー。どこですか、ここ。終わったって。クニはどうしたっぽい。カニね、クニ、カニだ、カニ。本当はこんな手荒な真似したくなかった。どう、ここでおめえくらいの女の子たちが乱暴されてバラバラにされて捨てられた。おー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 。彼女たちだって悪霊になりたくてなったわけじゃ。あー、こ、うわ、最悪やん。わしら霊媒師もターボババアのことは昔から追い続けてきた。ババアが現れるのは決まって、理不尽な死を遂げた少女の霊がいる場所だった。うわ、成仏できねえ少女たちを慰めて回ってたのかもしれねえ。一物、それで。でも死者が生きてる人間を襲っちまったらダメだ。そういう力づくで向こうに送ってやんなきゃならねえ。聖者もだ、死者を愚弄するようなことは絶対しちゃならねえ。彼らの領域に土足で入るような真似すりゃ殺されても仕方ねえのさ。それが聖者と死者が共存していくためのルールだからな。無事でよかった。ババてめえ、でけのバカ持ってくんじゃねえよ。ちょっと待って、手によってそれとバカ殿の DVD ぶっ壊すぞ。今の流れからこうはならんだろう。なんかちょっとターボババアもなんかかわいそうというかね、まあまあ、まあいいやつという表現が正しいのかわかんないけど、ちょっといろいろ考えさせられるなと思ったら、トラウマ級のもの、カニ食うんだぜ。こいつらめちゃくちゃやろ。わけがわからん。てめえ、でけのバカ持ってくんじゃねえよ。このカニよったらどれはならんで。DVD ぶっ壊すぞ。やっつーなよ。高倉家のこと全部燃やしとる。あ、ごま、ポン酢、いいね。てめえだろうが。水木奈々さんね。食欲ないんで。声優。よかったな。そう、それが普通。前にして食欲ないとかろくでもねえな。一人ないし。普段ならめっちゃ食べてますよ。それが普通なんだよ。よく買いなんか買いますね。はいはいはい。俺。どんな時に何が食いてえわがまま坊やなんだ。そが。もう話したくないです。男がグダグダうるさいぞ。おめえ本当にチンコついてんのか。ありますよ。取り返してくれてありがとうございます。はい、見せてみろ。おお。ちゃんとついてんのか見せてみろって。なんでだよ。じゃあバカなのかなこの人。バカですね。はい。どういうこと？行かれてんのかあんた。綾瀬さんどうにかしてください。行かれてやがるこの家。何これ？待ってこれ。わからん。わからん。じゃねえよ。になりました。おお。
遅いから気をつけてね。お化けシャツ。この家より安全だと思います。次は逃がさね。何をだよ、見せねえ。寒い。わけわかんねえよ。なんだよこれ、温度差だよまさに。ほっといていいよ、あんなのどうせ本気じゃないから。オカルン、カニ食べないしテンション低いから盛り上げようとしたんじゃね。おお。そうだったんですね。なんか気を使わせちゃってすいません。ってなるか。なるか。そうだわな。じゃあ、はい、さよなら。あ、でもいいね、なんかバイバイ。いいね、今までのオカルンにはない人生。さよなら。どう。さよなら。さよなら。さよなら。お。さよなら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 。オカルン。なんだ。また明日。さよならの後にはまた明日。いいですね。いいですね。はい。おー、すげえ。めちゃくちゃいい。うわー、すごいね。だんだん、前は前は全然カラーが違えな。ケツなんかあるな、これ。これ予告か。はい、ということでね。いや、めちゃくちゃ面白いな。全然、前回、全然前世みたいになってるわ。全然前回と違うカラーになっててね。面白い。なんか第1話での、え、なにこれってみんなになんか、騙されたエロアニメとか。エロアニメあの一瞬で言うのも大概だけどね。でもそこからはなんかちょっと結構シリアスな感じがね、表に出てきて。で、ストレート、ドストレートな話じゃないんだよね。ちゃんと、まあ変化球しかねえんだけど、どっちかというと。変化球しかないんだけど、それにしても深みがあるなっていう。あのなんか事件があったことを聞くと、あーみたいな、一物ってなんかネタにしてたけど、ネタにしてたっていうかなんかちょっとおもろいやん。なんでやねんみたいな。でも、ああ、そういうことか。って、なんかいろいろと考えさせられる。うん。すごい作品です。これはね、ここまで、もう本当にここまで黙って見てほしいですね。俺はみんなに何もね、聞かされずに、とりあえず見ろって言われて見た。まずそれが前提。その上で、4話までとりあえず黙って見てくれっていう。もう全部が面白いんだけど、ここまでで、もうなんかね、ははーってなる。おー、すごいよ。すべてが芸術点も高いし、やばいやばいやばい。もうちょっとこれ語り出したら止まんないんで、あれなんだけど、本当に素晴らしい作品を紹介してくれてありがとうございます。これやばいっすわ。みんながおすすめするだけあるわ。神作です。怪物作です。お化け作です。宇宙人作です。よくわかんない。だけどもすごく面白い。はい。ということでね、来週か。来週、また楽しみましょう。グッドボタン、チャンネル登録ボタン、よろしくお願いいたします。また次回お会いしましょう。See you next time!